はい、こんにちは。オーシャン東京原宿アシスタントの平井くんです。今日はちょっと王道で切ってもらった人、ちょっと王道のセット飽きたなっていう方に、無造作のセットの、まあ、簡単なやり方、お伝えしていきたいと思います。で、今日はちょっと外羽のみで作っていきたいと思います。で、今日はこのダッカールを使ってやっていきたいと思います。まあ、これ100均とかでも売ってるんで、ぜひない人は買ってみてください。で、まず前髪は薄く取ってスーッと外羽をスーッと、エルダチョコをちょっと振ってみてください。そうすると外羽っていろんな方向に向いてくれるんで、勝手にランダムな感じになってくれます。で、前髪に関してはちょっと弱く外羽入れてみてください。強すぎるとちょっとね、短くなっちゃうんで。で、次もまた大体1センチ幅で、で、次からちょっと強めにカールを入れていっていいです。一番下の前髪よりもちょっと強めに入れていってください。で、また、まあ、同じことの繰り返しですね。もう外羽です。トップに行くにつれてちょっと外羽の強さを、手首を強く返して入れていってください。で、入れたチョコをちょっと振ってあげてください。で、次、まあ、この横もまあ2個に分けてスーッと、顔周りはちょっと弱めに。スーッとスーッと入れて振って、こっちも一緒ですね。スーッと顔周りはゆるく、トップに行くにつれて強さを、強く。で、バックはではワックスをつけていきます。ワックスは今日はエッジを使いますね。で、大体枝豆2個分ぐらいをしっかり手のひらに広げて、ムラなくしっかり指の隙間にもワックスは伸ばしてください。で、つけていきます。で、この手のひらについた状態で頭に触れると、最初についてくるのは毛先なので、その要領で最初毛先につけていきます。全体的に均等につけたなと思ったら、次中間で揉み込むようにつけていきます。
でね、上に上げてスーパーサイヤ人を作る気持ちで習慣つけていってください。で、全体的につけたら振り下ろしていきます。前髪はほんと毛先だけでいいです。手に余っ全体的につけ終わったら手に余ったので触る程度で大丈夫です。で、つむじから、ここにつむじがあるので、ここから放射状に下ろしていきます。まあ、2分ぐらい自分でやるときはやる気持ちでしっかり振り下ろしてください。で、しっかり振り下ろしたら重なりが生まれないように整えたら完成です。で、無造作みたいなセットの時は、まあ、王道ってどっちかというとひし形のシルエットなんですけど、まあ、丸いシルエットを意識して作ってあげてください。で、無造作は何だろう、あんまりその王道みたいに作り込まない。無造作ってないに作るに作業の作業、無造作であまりいじりすぎないぐらいがいいですね。ちょっといじりすぎちゃうとまた無造作とどっちかって王道っぽくなってしまうので、振り下ろしたらもうほとんど重なりがないぐらいで整えてあげるぐらいが、はい、完成しました。後ろもちょっとお見せしますね。まあ、後ろも放射に散らしていただいて、ちょっと中央に寄せてあげる。で、襟足は首に沿わせてあげれば、シルエットもよく見えるので、まあ、いいです。まあ、ちょっと王道に飽きたという方、またちょっと、結構簡単なので、もう外羽しか今日使ってないです。顔周りは、ちょっと緩く。で、トップに行くにつれて強く外羽を入れていってくださればいいかなと思います。まあ、またわからないこととかあったら、まあ、普段オーシャンビュー原宿に来てるお客様、僕に聞いてくれればお答えしますので、あとはまあインスタ等でも DM で質問と受け付けてるんで何でも聞いてください。ご視聴ありがとうございました。